ジャンクポンちゃん、おはようございます。人間はちょっと寝坊しました。6時台に起きました。6時台でも7時に近い6時台で、今もう7時20分ぐらいになってるのかな。はい、ということで散歩に行けないにょーんと思っておりますが、今日は東京の方に行くので十分歩くでしょう。あえて、目黒の駅から、目的地まで30分ぐらいかかるんだけど、そこを行き帰りは歩くつもりです。なので今日は1時間くらい歩くよ。かわいいぽんちゃん。ぽんちゃん、かわいいぽんちゃん。ぽんちゃん、さっきぽんちゃんが毛布の上に乗ってくれたんだけど、ちゃぽんちゃんが乗ってくれたらなんか熱くなっちゃった。昨日はどうやらポンちゃんが乗っていたせいで手の指がしびれて動かなかったそうですよ。動くんだけど、しびれて中指がしゃっこくなってちょっと怖かったです。でもポンちゃん血が通わなかったんだと思うんですよ、ポンちゃポんのンちせいゃん。なのかな、ポンちゃでん。も乗っていたのは足なのになぜ手がしびれるのっていうことでししかた。も左手でびっくりしましたよ、本当にしびれてびっくりびっくり。なんか腫れたかなって思うぐらいなんか指がパンパンな感じになって。怖かったですよ、ちゃんとね。さあ、なんか今日はお出かけです。クロキャンパパのいお出かけ行ってくるよ。午前中に出なきゃいけないんだよね。